でもそんなにベタベタしてないんだけどね。ちょっとかゆいんだよね、愛ちゃんね。この人でもサラサラだよ。愛ちゃんサラサラ。なんでかゆいんだろうね。どうしたんだろう。どうしたの、納得今。そうだね。全然綺麗だけど。すっきりしましたね。綺麗です。ねえちゃん、綺麗だね。綺麗になった。取っても取っても多分全然取りきれないですね。この時期やっぱり冬毛になる時期だから、もうすごいんですよ。愛ちゃんの毛がゴミ箱その一杯も全部入れてすごい。取れましたね。でも正直一回でもいっぱいになっちゃいました。あいつ綺麗になったね。いいかなね。すごい気が抜ける。気持ちいいです。毛がすごいね。すごいね。よかったね。マイクロバブルって。喜んでる。言って今。ドアップのここの写真撮ってほしい。かわいい。いい匂い。